見ろこの男、ここ ここに止めたらシックは、ガチ美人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 、お世辞抜きで綺麗な人。今の人もマスク履いたら可愛らしい顔してんのよ。ちょっとまあお年は召してますけど、中のあの若いコーラはあれもあれでも女優さんとか歌手にしてもいいぐらい可愛いよ。女優さんにしても来てくろ。ほな行ってきますね、川見に行きます。説明書があるんですけどね、すぐそこやから全部の滝はもう体力的に無理やから、うん、全部の滝は無理やからね、基本的に無料駐車場ですね。ここはね七滝っていうだけあって七つ滝があるらしいんですよね、うん、出会いの滝っていうのと大滝っていうのがあります。10分、20分、30分、40分、50分、往復2時間かかるんで、あ、いったっちゃい、往復2時間かかるんでね、あのぶっちゃけ往復2時間かかるんで、あとの2時間もねここには入れないんで、あの滝を2つほど見て帰ります。多分15分、30分かかんないな。この後アニマルキングダムに行って、で下田に行って、黒船博物館、黒船ミュージアム行って、黒船に乗って、西の方、西津の方にねぐるっと回っていきたいなと思ってます。今日はこういうつもりで頑張っていきたいと思っております。ここがね、80メートル、ここ下っていったところですね。こんな感じです。で、今現在ここですね。お土産屋さんです。合ってるやんな、合ってるやんな。こっからこっち行くねんな、踊り子歩道でずっと向こうまで行くんですけど、そんな遠くまで行けないんで、初滝まで行きます。まあ、撮影スポット的にはあの大滝、大滝じゃない滝が落ちる音はしてますね、滝は落ちる音がしてますけどね、はい、7滝のうち 4滝だけ行きます。エビ滝、エビ滝、カマ滝、
あでも赤目四十八滝みたいにロングロングアゴーではないですね。かわいいね。まあ我々クラスになるとね、足がやっぱりあれなんでね、あの普通にですね、河津七滝、カニダル滝、いいね滝。今日遊覧船乗ろうと思ってたのは、ちょっと体力はもうね限界なんですよ。体力が限界なんで、で明日運転して帰らなきゃいけないんでね。あっこ見て、岩屋露天風呂とかあるで。見て。